皆さん、こんにちは。カンタです。ジュラシックパーク編をやっていきたいと思います。はい、こちら、砂漠の世界の方からね、はるばる、遠路はるばる、やってきてもらいました。このジュラシックパークで働いてもらうためにね、いや、ほんとね、懐かしさを感じるね。名前とかさ、昔から見てくれているね、皆様方なんかもう、おーって、なる方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。サランラプトルとかね。これはね、視聴者さんにつけてもらった名前なんだよな、これ。ツノ。シンプルイズベスト。アンキロー。かなり初期の頃からだと思うな、ね。この三重詞ね。モレラプトス。モレラトプス。いつも間違えるんだな。ゴルゴンゾーラとモッツァレラとなれば、この子も名前つけなきゃな。この子名前つけてなかったな。ゴルゴンゾーラにモッツァレラと来たら、まあね、カマンベールぐらいでどうだろうか。いい名前じゃないか。チーズ三重士。で、カルベさん、ドエロー、マルデサーベル、懐かしいわ。あ、ごめん、殴っちゃった。すまん。付き合い長いから許してくれ。ごめんな。で、初代ね。初代。仮面ライダーとかの下りから初代になったんだったかな。でも、初代仮面ライダーってカマキリじゃなくてバッタだけどね。まあそんなわけで砂漠の世界から来ていただきましたので、この子たちの居場所をね、さらに作っていけたらと思います。まあこの辺に放牧しといてもいいんだけどね。あと忘れた、こっちにもいるんだよ。こっちにもね、忘れちゃならねえ飛びネズミアイドルたちです。我がジュラシックパークの第2のアイドルたち、堂々に引き続くね。帽子なんかも被れちゃうから、この子たちは。ほら。キュートなんだよなぁ。新しい帽子系装備を手に入れたら、もうすかさず被せていこう。ほら。魔女ハットなんかも被せてあるからね、この子。よいしょっと。いいなぁ。魔女ハットまたいいんだよな、これな。いやー好き。さてと、建築していこうかな。てなわけで、前回の宣言通り、この未開拓領域を開拓していこうじゃありませんか。フロンティアスピリッツを持って、とりあえずね、このさ、でっかい門をさ、まあ、こんな感じで、つなげていく感じでいこうかなと。これね、ピタってくっつかねえな。まあこんな感じでつなげていけばいいんじゃないかな。川もちょっと取り入れてもいいかなと思ってるけどね。角度つけていこうかな。まあいっか、とりあえずこれでね。沼地は沼地で別ゾーンとして扱っていこうかな。なんだったらね。とりあえず、ここまで囲んだ。ここまでね。で、向こう側をどうするかはまだちょっと検討中の段階ですな。こいつをさらに、奥の方まで、こう伸ばしていくかね。悩むんだよな、この辺から。どこまででも伸びていっちゃうからな。こっちの端の方まで伸ばしてもいいかなとは思ってるけどね。まあ、とりあえず、お掃除しようかな。岩くれどもを一掃しよう。うちのドエディたちで。お掃除してるんだけど、まあ、こういう岩とかね。まあ、こんな感じで。素材回収しつつ、お掃除してるわけなんだけども、こいつあれだわ。でかすぎて砕けねえやつだわ。そう、前もそうだったんだよ。前もこれだけは砕けなかったんだよ。ロックエレメンタルぐらい連れてきたら壊せないかな。これも多分無理だと思うんだよな。だよな。ちょっとでかすぎるな。くそー、無念だ。仕方なしだな。いた仕方あるまいだな、これは。こればっかりは。お掃除完了。で、ロックエレメンタルだけもう先にね、
配置させていただいた。だそういえばさ、全然知らなかったんだけどさ、ロックエレメンタルのさ、何、石に擬態するってやつ、こんな項目できたのね、これね。あれ擬態しないんだけど、あー、した、すごいね、全然知らなかったこれ。えい、みんなちょっと擬態させてみよう。はいはい、わあ、石になってるねすごいな、全く一緒の石なんだな、こうやって見てみると。それぞれ個性的なちょっと違った石になるのかと思いきや、全く同じパターンの石になるんだな、ロックエレメンタルって。おいおい、パターンがないな、ほんと。どうやって戻るんだろう。あ、岩の擬態を解除するとかあるわ。あ、これうっかり忘れたらさ、もう自分でもさ、自分のエレメンタルどこにいるか分かんなくなるんじゃないの。あ、これ表示されるか。あ、表示されない UI。 近づくと出るね、近づくと出るけど近づかない限り出ないみたいな。殴ってみよう。ほら、あ、解除された。名前も出てきた。なるほど、そういう感じになるんだ。なんで歩き出したんだろうね。全部解除しとくか。ほら、まあ石の体だからね、ノックみたいなもんだと思うよ。えい、あれ解除されてない。おかえり。ん、なんだなんだ、なんか攻撃されてた。あ、お前か、お前か、ディモルフォド、お前か。なかなかかっこいいな、なかなかかっこいいな。フォースの暗黒面に落ちた感じのカラーリングだな、いいな、ちょっと欲しいな。あれ、また岩に戻った。あ、そうか、攻撃されただけだと再度戻るんだ。ちゃんとこの解除するボタンを押さないと戻っちゃうんだね。なるほど、解除しとこ、勉強になりました。これ始祖鳥を掴んでリマントリア乗ったんだけど、見た目がちょっと面白すぎるな。変異合体みたいな、そんな感じになっちゃってるね。ちょっと面白いから写真を撮っておこう。これさ、始祖鳥を知らない方のために説明すると、これ、まあ、例えばここでさ、降りるとするよね。そしたら普通は下にヒュー落っこちてって、まあ、地面に叩きつけられちゃうわけなんだけど、始祖鳥を掴んでるとね、こう、ゆっくりなるのね。ゆっくりに下に降りれるみたいな。そういう力があるわけなんですよ、これ、実はね。よし、ちょっと、こっちおいで。あ、これこのまま乗れるんじゃね、これ。空中ドッキング。来た、これ。いや、なんか楽しいな。なんか楽しいな、これは。よーし。じゃ、この辺で止まっとこうかな。で、ハゲワシは全員このリマントリアにフォロー状態になってるから、どこ行くときでもこういう感じで、ついてくるというね。あ、しまった。この子ついてくる設定してたわ。あ、もうついてきちゃダメだよ。あ、この距離だともう乗れねえ。お、下がってきてる。いいね、いいね、いいね、いいね。あー。で、これ F キーで投げる。こんな感じで。よし。じゃあ、君の居場所は、ハゲワシが生えるから岩の上ぐらいかな。この辺でいいかな。ハゲワシを従いし、ガの王様、みたいな感じ。モスラがちょっとちっちゃくなったみたいな感じだよね、これね。よし、こんな感じかな。オッケー。いいね。いい。というわけで、ご視聴ありがとうございました。本日のところは、ひとまずこの辺にておしまいにしたいと思います。まあ、動画的には、全然話進んでないような気もするけど、申し訳ない。そこに関しては本当に申し訳ない。ここをだだっ広くうちの領土にしたぐらいだもんね。今回進んだことといえば。もうちょい物語をこう進めていきたいところだ。まあ、物語なんて合ってないようなものなんだけれど。にしてもあれだね。こうやってずらっとね、昔の登場キャラたちがね、
勢揃いしてくると興奮するものがあるよ。あの漫画とかね、小説映画とかでもそうなんだけどさ、昔の登場キャラクターがクライマックスになるにつれてこう徐々に集結していくあの感じ大好きなんですよ。ほんと最高にかっこいいと思う。めっちゃテンション上がる。まあ別にクライマックスでもなんでもないんだけどさまあまあまあ今回のところはそんな感じです。さーて次回はどうしようかな。まあこの辺を砂漠の生き物ステージみたいな感じのブースにしようかなと思ってるから、それっぽい感じで建築をしていってもいいかなとは思うんだよね。まあ、もしくは上の方に何か別の建築物を作るかね。あと外の恐竜がこの敷地内に侵入してこないように、このラインをグイーッとね、こっちの壁の方まで伸ばすからね。あとはそれぐらいできたらいいんじゃないかなと。まあもうね、ジュラシックパーク建設は非常に時間がかかるので、まあのんびりやっていこうかなと、やっていけたらなと思います。ではでは、よかったらまた見てね。バイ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 。いや、モヒカンも板についてきたな。